多神教にあったんです。そこから一神教世界、キリスト教という世界に、キリストの教えから入ってきまして、今キリスト教の教会の多い町になっておりますが、ローマ人はいろいろな神を拝みました。キリスト教世界ですと、すべてのものは御父、天のお父さんですね、この世の創造主といいます、天の父といいますけれども、その創造主がいて、すべてのものは、その創造主である神によって作られたものだということがキリスト教世界、ユダヤ教から来て一神教世界なんですが、ローマ人は神が作ったものをすべて神様のように拝みました。月を拝んだり、太陽を拝んだりですね、水の神拝んだり、それから